おはようございます。今朝は台風18号が通過中です。早朝はですね、結構雨も強かったので、毎週月曜日は深井の駅でご挨拶するんですが、今日はこの魚崎駅にですね、ちょっと避難する形で朝のご挨拶をさせていただいております。そうこうしているうちにどんどんもう青空になってきまして、雨もすっかり上がりました。強風はですね、午前中いっぱい残るようです。今日はいろいろお話ししたいなと思って考えたんですが、やはりこの台風などの災害について改めてお話したいと思います。この魚崎駅に立ってますと、すぐそこに住吉川がよく見えるんです。今住吉川は立ち入り規制の黄色いパトライトが全域にわたって回転しております。入らないでください、危ないですというお知らせなんです。しかしどうでしょうか、ここから見るだけでもたくさんの方が早朝のお散歩をしたりランニングをしたりされてます。これはね、神戸市が本当に戸賀川の痛い記憶、たくさんの人がお亡くなりになった戸賀川の水難事故を教訓に、神戸市内のですね、浸水、まあ言うたら水に親しむようなところに遊歩道などがある川に全て設置しているパトライトなんですね。せっかくこういう形でお知らせをしてても、それを守らない人がどんどん増えてしまっては、これも防災にならないんですね。やはりパトライトが回ってる時は川に入らない、これ子供が見たらどうでしょうか。あ、大人がいっぱい歩いてる、パトライト回っててももう別にいいんじゃないか、そんな風に子供たちが考えたとしても不思議ではありません。また六甲山を抱えるこの東灘区というのはですね、海と山の距離が近いんです。山に降った雨が一気に流れてくる可能性がある、水かさが一気に増える可能性もある、そういうことになってこのパトライトをつけてるんですね。神戸市会ではこのパトライトだけでは足らないのではないか、立ち入り禁止の柵を作ってはどうか、スピーカーをつけて立ち入り禁止を繰り返し訴えるような音声による告知をしてはどうか、さまざまなことが今検討をされております。しかしこのパトライトでも本当は十分なはずなんです。まずみんなが守るということ、パトライトが回っているときは川に入らない、自分の目で見て安全に思えても自然の力は強大だということをですね、こういう時だからこそ思い出したいな、そんな風に思います。今日住吉川を歩いている方を責めるわけではないんですが、どうかこれからはパトライトが回っている時には川に入らない、防災は自分の身を守ることが大事です。そこから防災が始まります。みんなで怪我をしないようにこの台風シーズンを乗り切ろうではありませんか。どうぞ今日も一日お気をつけていってらっしゃいませ。ありがとうございます。